YouTube のゆう、ゆうくんです。今日はですね、あちらに見えます、島根県松江市宍道湖に浮かぶですね、梅ヶ島、あちらにですね、ちょっとね、上陸したいと思います。ちょっとね、映像では分かりにくいかもしれないけど、すんごい風です。できるんかな。船を使ってね、あそこに渡るっていう今日イベントがあるんですよ。渡ってみたいと思います。ちょっと波でわかるかな。すごい風だとどうかな。こんなすごい波です。うわー、渡れるんだろうか。渡れるかっていうか